いやいや、せっかくだからみんな上がってくれたまえ。あ、農夫。カッカ、お下がりを。大丈夫だ、コーディ君。前任总统。面識がある。シェリド殿下にファンターレン。ハミルトン博士からの信用も厚い。ファンターレン。少なくともギルドに準じるくらいには信用も信頼もできるだろう。それは。看到这个胡子，对不对？还有这个体型。サプライズ好きは歴代共通しておるようだからな。もちろん東大も含めてね。ともあれ、知らない子もいるなら改めて自己紹介しておこうかな。ロックス・サミュエル・ロックスミス、前カルバード共和国大統領を務めたものだ。お初にお目にかかるよ。アークライド解決事務所の諸君。没错啊，要当总统就要有这种胡子啊。可恶，我还以为是里面有女生。楼兰龙牙，泰斗流的宗教。泰斗流，那就是那个啊，正他们的老师了吧？宗教。对，那就是这个。哦，这个道场就借给了他的老师。昆仑流。西方人。整套都传授了。楼兰是跟雾香有关吗？就是对啊，他是跟兽狼决斗过世。雾香我记得是女儿啦，还是孙女，我也忘了，反正就是不是女儿就是孙女。三年前去世了。雾香他老爸なるほど、あれがシシ殿の裏弟子か。哦，所以昆仑流就是那个狮子。各地也收了不少徒弟，有没有保护？为了保护阿尼迪而挂，但其实。そして光と影のつなぎ手たる裏解決屋という役割、やはり興味深い青年だ。彼女を含めた他の面々も。对啊，就是那个教会的吼天狮子。一起来献酒。耿特·巴克霍恩巡回神父。
大家都很意外啊，就会的神父为什么？那是因为他是不同的神父啊。情根玉毒，畅想温泉，哇！寇迪，卡艾拉的弟弟，是 CID。世話にはなっているが、別に直属の上官じゃない。ローラン室長はともかく、俺や姉さんとはスタンスが違うしな。父亲交情啊，父亲阵亡了。有人说那个狮子的姓氏是第一次出现，我可以再看几下。跟特巴克混，好，我绝对会忘记。需要阁下您，卑鄙手段陷害，作风强势，不顾后果。噔噔，公正合法的啊，选举就是要接受结果，在那里喊选举不公，要求验票，这好像不太能讲，感觉好像如有雷同。方大人，其实我忘了是谁，这是他们的。エルザイムのシェリド皇太子殿下に、バーゼル理科大学のハミルトン博士、そしてクーロングループのファンルート、ある人の共同招待、某个人共同招待，那个人就是你。选举大秘密，票多的赢，票少的输，公开秘密了哇！雅仙塔老爸。方大人，お察しの通り、依頼をするつもりなどはないさ。ただクレイユ村にラングポート、サルバッドにバーゼル、君たちが尽力してくれたという各地の事件は私も注目していてね。どれもアルマータなる新興マフィアが企てたそうだが、それとは別に共通するある背景があると思うのだよ。あの終戦から2年余り、賠償金がもたらした未曾有の好景気によって、かつての問題が見えなくされたカルバード、その歪みが再び顕在化している意味でね。おお、简单来说，感觉就是排斥移民，因为共和国就是有各种移民进来，那其实就有很多的纷争。可是因为有赔偿金过来嘛，那人人发大财，那就不会有什么问题了。但是发财结束，对，那开始有经济状况的时候，那问题又会再继续，而且会更加的白热化。だからこそ
一度君たちに会ってみたいと思ったのだよ。需要第三阵风。刚刚在想今天是谁，就那老爷爷啊，帮我们擦车的。この混迷の時代、さまざまな光と影が入り混じったカルバードにおいて、正義の味方である遊撃士でもなく、国家権力のバランサーたる CID でもなく、裏解決屋という光と影双方に向き合う君たちならではの流儀、それが何らかのきっかけとなってくれないかという期待も込めてね。噂以上のタヌキジジイぶりじゃねえか。でもそう言われるとちょっとその気にはなってくるかな。はい、戦士としてどこまで力になれるか分かりませんけど、私も現地 SC としてこの国で働かせていただいている身ですし、皆さん さすがに買いかぶりすぎだと思いますが、利用されるリスクを踏まえても作っておいて損はないつてなのは確かだ。そう思ってくれるのなら招待した甲斐があったというものだよ。谢大哥招待。今後ともよろしく。ロックスミス閣下。ちなみに迂回ルートだったら相談には乗れるかもしれませんよ。もちろんミラの学徒はこちらの流儀に合うか次第ですがね。何よりの言葉だ。よろしく頼むよ、バン・アークライド所長。这个人脉不得了啊，李哥，对不对？那个翻很，赚翻赚翻，越来越上升。有一手的老头。宝刀未老，爱国同盟。哦，以前是共和党。だから政治のことは今は我々大人に任せておきたまえ。君自身がまず成し遂げたいと思えることを果たすためにもね。はい、ありがとうございます、ロックスミス閣下。起床了，起床后要干嘛？迎接下一个睡觉。干嘛？问他，这也可以？
起雾吗？还是敵の仕掛け？用意の類のようだけど、どうやらそれだけでもなさそうだ。哦，这个表情。哦，虐。我没想过会是小莫。起床就发现小莫不在，失踪。有了悬疑 BGM， 怎么不见了？怎么了？那外面果然起雾，跟黄都一样。ダメです。どこにもいません。ひょっとしたらバンさんたちの部屋かも。あ、いません。話は聞いたわ。私の部屋にも来てないわよ。共有スペースなどにもいらっしゃらないようです。バンさん、そちらの部屋にゆめちゃんが来てませんでしたか？一緒に寝てたのに、朝起きたら部屋からいなくなってたんです。你还是战士，在你旁边的人起床，你还没有感觉。一张都要有新的人，连肩章都要有是吧？戴墨镜。美雅没反应了，美雅亮起来，美雅附身小梦。